모두의 축복 속에서 행복한 새신랑이 된 아오타 세이.頑張ったとかいらねえ。寝ないで会社のエレベーター前に張り付いたのか。俺は3日寝なかったぞ。俺にできてお前にできないこととかないから。 오버크리에이션 영업 일부 소속 28살. 후배들에게 꼰대 같은 모습을 보이긴 하지만 명백히 그는 영업부의 에이스입니다. 아내는 내셔널 클라이언트 사장의 딸입니다. 살아오면서 성공의 가도만 달려온 남자. 部長話ってなんすか。青田君ね、ちょっとね、君のやり方がね、パワハラ的なんじゃないかと思って。君のやり方に不満があってさ、出て行っちゃった人もいるわけだしさ。それって柳田のことですよね。あいつ根性ないんすよ。あ、アルハラじゃねえからな。トレーニングアルトレだから。柳田君、酒の場が相当しんどかったって。営業部の成績過去一。一番結果残してるの誰ですか。 아오타의 신념은 확고합니다. 그는 유독 술자리 영업에 강했는데 문제는 후배들에게 억지로 술을 강요한다는 것. 春日、はい、うちの気合見せちゃうぞ。もちろんです。おい、サボってんだよ。こっからが本番だ。あれ見せたるで。これ瓶でいっちゃいまーす。それテキーラだよ、テキーラ。はい、入りきまーす。感動した。いや、気合が違うよ。オーバークリエーションに頼みます。 오늘도 그의 방법이 통했습니다. 영업 성공. 그래도 집에서는 다정한 남편이었는데요. 그에게 아내는 가장 소중한 사람입니다. 春日君、今日休むってよ。連絡あったよ。だよあいつ。俺は来てんのによ。 다음날 어제 무리했던 후배는 결국 병가를 내고 아오타는 인사팀의 어떤 특별 강의에 초대받습니다. 헤이트 알코올 회사. 어떻게든 술을 끊게 만들어주는 아주 특별한 회사에서 사람이 나왔습니다. 이 사람의 이름은 사케노 세이. 皆さんはこの会社でとても酒癖の悪い50人です。 이곳에 모인 사람들은 술버릇이 안 좋은 사람들. なのでこのプログラムを通して皆さんにはお酒を大嫌いになっていただきます。みんなはわかりませんが、僕は会社のためにお酒を飲んでいます。会社のためと思い込んでいるだけではありませんか。一気飲みは危ないですか。危なくないですか。危ないです。では危ないと分かっているのになぜやるのですか。盛り上がるからじゃないですか。それに気合入ってるところを見せられるし。あと持ったグラスを離さない。おい、飲まないわけにはいかないでしょう。乾杯。皆さんには本日こんなプログラムビデオを見てもらいます。 귀여운 고양이들이 나오는 강의 영상. 영상 속에는 원샷에 의한 급성 알코올 중독 사망 사건 이야기가 담겨 있었습니다. 실제로 이런 사건에는 강요죄 또는 과실치사가 적용됩니다. 보호책임자 유기치사죄로도 기소될 수 있는 상황. A さんの人生は一気飲みのせいで終わりましたとさ。俺ができるんだからお前もできるだろ。 순간 등골이 서늘해진 아오타. 영상 속에서 자신의 모습을 보았기 때문입니다. 何がお酒を嫌いになってもらいますだよ。 6년 전 술을 잘 못하던 아오타는 지독한 선배에게 무지막지하게 술을 강요받았습니다. 遅えんだよお前よ。じ
いただきます早く飲めよ飲み足んねえんだよ飲め俺にできんだからてめえにもできんだろ 지금 그가 하고 있는 행동은 사실 선배에게 배운 것이었죠. 자신은 극복했기 때문에 남들도 극복해야 한다고 생각합니다. いつもな感じでいきますか？桜井雫って大学時代ミスコン取ってたよなはい。約束だ一期はなしメーカー堂の斎藤って女がいるだけで機嫌いいからな 그래도 강희가 신경 쓰였는지 오늘은 영업 전략을 조금 바꾼 아오타. 斎藤さん飲んだら俺も飲まないわけにはいかないでしょ乾杯あれ青田さん飲まない大丈夫ですか？今日は一気しないって。大丈夫だよお前らには飲ませないから 분위기를 띄우기 위해서는 그래도 술이 필요하다는 순간적인 판단. 飲むに決まってるでしょ 다시 시작되는 아오타의 폭행. ライバル会社の方がもしかして気合入ってたりしますそれ言われてうちの気合見せないわけにはいきません斉藤さんのために飲みさすがオーバークリエーションです春日お前なんで飲んでねえの 결국 술은 사람을 변하게 만듭니다. 春日さん大丈夫ですか？桜井が飲んでるとこ見たくないですかいや私お酒苦手で苦手なんて俺だって昔は苦手だったんだよ桜井が飲んだら斉藤さん絶対うちに決めてくれるから一気しよう一気しよう青田さん斉藤さんのために一気しまーすでトイレに飲んで入ってで入ってトイレに続けてもういっぱいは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 いこら飲んでよくやった私桜井さん。おい桜井救急車しっかりしろおい早く早くすいませんおい桜井ちょっといいですか？桜井さん、意識が戻りましたから。桜井さん倒れた時に死んじゃったかと思いました。死なねえって大げさなんだってウケるなお前正直危ないなって思ったこと何度もありました。大丈夫だってこのままだといつか大きな失敗すると思います。失敗しないんだよ俺は酒ごときでおいもしもし 급하게 연락을 받고 뛰어가는 아오타. 3시간 전 아내의 결혼을 축하하는 친구들 모임. 私の彼です青田さんの下で散々お酒飲まされてきたんですよ 알고 보니 아오타에게 고통받았던 사람이 자리에 참석한 것. 그리고 그는 아오타와 같은 방식으로 그의 아내에게 술을 강요하기 시작합니다. 도저히 거절할 수 없는 방식으로 분위기를 몰아가며 억지로 술을 먹이는 것이지요. 아, やべえやつだなおいなんでかわいそうマジでかわい 병원에 도착한 아오타. 그가 마주한 건 싸늘한 아내의 주검. 사람은 자신이 직접 경험해 보지 않으면 믿지 않는 경우가 많습니다. 실제로 아오타의 경우가 그랬습니다. 青田さん、あなたは今までの人生で失敗をしてこなかった。失敗する機会を逃してきた。その結果こうなった。あなたが正しいと思ってやっていたことでも他の人には苦痛だった。何言ってんだたくさんのものを失った代わりにお酒が大嫌いになれましたね。
取引打ち切りになるかな。ダメだな。お前は本当にすいませんでした。そもそも青田の一件でヤバくなってんのにおかしいっすよ。いいんだよ、組織だから。いい人すぎなんですよ。ずるく生きないとストレスで死んじゃいますよ。僕は全然大丈夫だよ。 직장인 시모노는 회사에서 싫은 소리 한 번 못하고 항상 사죄만 하는 그런 타입입니다. 취미도 없는 그가 유일하게 스트레스를 푸는 방법은 음주. 僕やっぱりノンアルにしようかな。いやいやダメっすよ。いやいやもう下野さんも飲んで飲んで。そうですよ。ほら本当の下野さん見せちゃってくださいよ。いいねいいね。いいですよいいですよ。私も昔担がれたことありました。下野さん。下野さん。 경찰서에서 깨어난 그를 형이 데리러 왔습니다. 酒で問題を起こしたら取り返しつかないから。ゆうくんってさ、いい人だから会社でストレス溜め込んでるんじゃない？私、ゆうお兄ちゃんと結婚する。おい、ニカまでなんだよ。 친구 하나 없는 시모노를 걱정해주는 형 가족 그리고 조카. 四つ葉のクローバーだ。ありがとうニカ。 니카는 자기를 응원해주는 유일한 팬입니다. おはよう。おはようございます。そこから先の記憶がないんだよ。そう思って撮影しておきましたよ。え？ てめえは俺に同化させ 그에게도 음주 문제가 있었는데 그의 술 주정은 상상을 초월할 정도로 심했던 것. まだ上があんぞまだ上が。車貸せよ。やだよ。貸せ。やだやだ。おくそぶっちゃうが。おいせよさんどこ行くの？どこ行くの？やばいマジで最高。最悪だ。いやいいんすよ。普段ストレス溜め込んでんすから。だって記憶ないし警察保護されたんだから。大丈夫ですって。少なくとも俺らの前では飲んでも大丈夫っすから。 후배들은 시모노의 술을 말릴 생각이 없습니다. 그들에게 시모노는 장난감이나 마찬가지였습니다. 시모노 유 35세 오버크리에이션 영업 2부. 술을 마시는 것으로 스트레스를 해결하는 그는 이렇게 과음을 하면 자기가 무슨 일을 했는지조차 기억하지 못합니다. 그 역시 헤이트 알코올 특강에 참석하게 되는데요. 오늘 시청각 자료는 지독한 술 주정뱅이 고양이가 결국 살인까지 저지르고 나락으로 가는 영상. A さんの人生はシュラン壁のせいで終わりましたとさ。ある学説によると特定の遺伝子を持っている人はアルコールの分解が遅く飲酒後に血中のアルコール濃度が急激に上がりやすい。そういうタイプが飲みすぎて爆発したり記憶をなくしたりすることが少なくないという。そして普段から自分を厳しく抑制している人はアルコールによりタガが外れるとその傾向がより顕著に現れるようになると考えられます。仕事でストレスをためやすい人、これといって趣味がない人、そういう人は酒乱になりやすい。お酒をやめるしかないんです。でも飲んでしまう。じゃあどうするか。お酒を大嫌いになるしかないんですよ。お前らよく一緒に飲めるな。俺らに攻撃することはないし、酔った下野さんマジ最高っすよ。リスペクトはしてないっすよ。そうなの？あの人が酔って暴れて笑わせてくれて。すいません。今片付けるんです。すいません。お前らもおもちゃだな。自分はああはなりたくないけど。もしもし。おう、仕事中か？いやなんもないけどさ。そうでもしないとお前また飲み行くだろ。 그를 챙겨주는 건 역시 가족밖에 없습니다. 俺さ、酒やめるわ。とか言いながらまた飲むだろいや、今度は本当にやめるから趣味作ろうかなって。あ、車の免許取ってさ、いろんなところ旅行に行こうかなって。 그에게 작은 목표가 생겼습니다. 운전면허를 따서 다 같이 드라이브를 가는 것. これね、四つ葉のクローバーで作ったの。お酒やめられますように。ありがとうニカ。絶対やめる。
大神製薬の話がなくなる。お前大丈夫って言ったろ。君はあっち行ってて。いいから。はい。上司の私の確認ミスです。当たり前だよ。すいません。本当は悪いと思ってねえだろ。目先のトラブル謝ってごまかしてそれ繰り返してやり過ごせりゃいいなって思ってんだろ。 오늘도 부하 직원 대신 사죄하는 시모노. 굴욕적인 사과는 그에게 하루 이틀 일이 아닙니다. どうした？あ、ちょっと後輩と話してから行くよ。酒を飲むなよ。分かってるよ。下野さん、本当にお疲れ様でした。飲まなくていいんですか？酒やめたんだ。今日は本当に僕が何でもおごりますんで、好きなの頼んでください。俺の代わりにあんなに謝ってくれて、マジで俺見てて泣きそうでした。 사실 술을 먹지 않으려면 술자리 자체를 피해야 합니다. 그가 실수한 게 있다면 바로 술자리를 온 것. 今のさん、本当にお酒飲まなくていいんすか？あ、ちょっとトイレ。神様が酒飲まねえわけねえだろお前。本当ですよね。本当酒飲まない下の面白くねえよな。自分の存在価値マジで分かってねえよ。全部あいつが悪い。俺今日の俺のミスだってあいつだろ。いやまあそうですね。酒逃げてばっかりいて使えねえ。酒飲まない下のいらねえ。お帰りなさい。お帰りなさい。ビール、ノンアルじゃないビール。いいんすか？いや、こんな時くらい飲まないとな。いや、そうですよ。そっかーい。おお、すげえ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 。おい、一気。うわ。 결국 술을 마시고야 마는 시모노. 그리고 우려했던 일이 벌어집니다.嘘つけクソが。俺のことなんかおもちゃかなんかだと思ってんだろ。いや、なわけ言ってないっすから。意味ねえんだろ。言ってねえ。こっちは全部聞いてんだよこれ。やめては。はい、言っておきますけど、俺ら以外に切れるのは分かりますけど、こっちに当たられてマジだるいんで。誰のために俺が毎日頭下げてる黙ってんだよ。知らねえよ。いいか。 조카의 이름을 부르짖으며 행패를 부리기 시작하는 시모노. 결국 밤을 지새우고 집으로 돌아가려는 도중 겠다. 시모노 노리마스. 出発進行前進。분노의 질주를 찢기 시작합니다. すいません。上司の私の確認ミスです。ふざけんな、逃げてばっかりいて使えねえ。本当ただの面白くねえおっさん。なめやがって。どいつもこいつなめやがってクソが。おい、しっかりしろ。おい。 昨日下野が車でメイクさんと
음주운전은 살인 미수이거나 혹은 살인이거나 둘 중 하나의 결과밖에 없습니다. おい何やってんだお前下野さんと下野さんにお酒を飲ませた人がニカちゃんを殺したんです。ようやくお酒が大嫌いになりましたね。口山さんありがとうございます。本当に僕なんかが来ちゃってもよかったんですかね。 오버크리에이션 소속 쿠치야마 25살. 그는 젊은 사원들 사이에서 영웅처럼 떠받들여지는 사람입니다. 그 이유는 부하 직원들이 싫어하는 상사를 변하게 하는 능력이 있기 때문입니다. 능력의 정체는 바로 야자타임 때 하고 싶은 말을 다 해버리는 것. あ、ちょ、お前総務だよな。はい。ちょっと会議室さ予約してるの誰かいいんだけど。どうしましょう。いやどうしましょうじゃねえよ。これダブルブッキングだろ。会議の時間どんどん過ぎていくだけなんだよ。すいません。6階広報部のトイレに紙がないんですけど。本当ですか。僕はこんなことをするために大人になったのか。僕はこんなことをするためにこの会社に入ったのか。 신입 사원인 그는 아직 회사에 제대로 적응하지 못하고 있었습니다. 世の中クソだらけ。うちの上司クソ。あいつら全員消えるべき。 그를 변하게 만든 계기는 바로 우연히 술자리에서 목격한 랩 배틀 현장. 래퍼들이 자유롭게 가사를 내뱉는 모습이 그에겐 영웅처럼 느껴졌습니다. 本日の総務部の会は18時からになります。楽しみだな。久しぶりの飲み会ですからみんな楽しみにしてますよ。 총무팀 상사들은 특히 악명 높은 사람들이었는데요. さすが星野君、飲みっぷりがいいね。口山君もさ、せっかくだから飲もうよ。僕お酒飲めないんで。星野君が誘ってんだから飲めよ。そんなんだからつまんないんだ。 호시노라는 낙하산 직원만 예뻐하는 상사. ったく何の役にも立たねえしょうもねえやつだな。お前は何のために会社にいるんだ。向上心がないやつが会社にいても無駄なんだよな。酒も飲めませんとか平気で言うやつがさ。 쿠치야마는 술을 거절했다가 모욕적인 말을 듣습니다. じゃあ僕もいただきます。なんか飲んだ後の顔が美味しそうじゃないんだよな。美味しくいただきます。 술을 먹자마자 원래는 없었던 용기가 갑자기 샘솟습니다. はい、ブレイク入りました。ほら、言いたいことあったらいいんだよ。ね、本当にブレイクですか。ブレイク。言いたいことあるの？言わしてもらいます。おい、口山大丈夫か？大丈夫だよ。 원래 야자 타임이라 해도 적당히 분위기 봐가면서 가볍게 하는 게 일반적인데 쿠치야마는 갑자기 급발진합니다. コロコロするくせ仕事しないで。部下の言ったこと聞いてない。メンブラックの映画見てるみたい。エコヒーケ、その部下名前は星野。エンコ入社の可愛いインコちゃん。ああ、クソ上司たちが多すぎる。限界だ。もうまとめて成敗だ。もううんざりだ。パワハラモラハラ全員その腹くくっとけや。 누군가 브레이크를 걸어줘야 하는데 오히려 큰 호응을 얻습니다. やってしまった。大変大倉さんが。大倉係長が。大倉係長、態度が全然違うんです。 문제였던 상사가 완전히 다른 사람으로 바뀐 것. 쿠치야마는 자신이 한 걸음 내디딘 용기 덕분에 이런 일을 해냈다고 생각합니다. 문제는 이런 쿠치야마의 디스랩이 소문이 퍼지면서 今日はブレイクでいいですか？いいよ。 악덕 상사가 있는 부서마다 쿠치야마를 회식 자리에 부르기 시작한 것. 그는 불려가는 회식 자리마다 신입사원들의 불만을 대신 랩으로 뱉어냅니다. 口山さんのおかげで社内の空気マジ良くなりましたよ。あ、でもこの後人事部主催の講義あんだよ。なんで俺が呼ばれてんのかわかんない講義。 완전 의기양양해진 쿠치야마는 인사팀의 특강 초대를 받게 됩니다. 僕がここに呼ばれてる理由がわかりません。一気を強要しなければ知らんでもないし。ブレイコ
飲みの場では聞く言葉だけど、その無礼講が酒のせいで事件を起こすことも。こちらをご覧ください。 오늘 강의 내용은 술자리 야자 타임에서 선을 심하게 넘고만 고양이의 최후. 無礼講でもな言っていいことと悪いことがあるんだよ。無礼講だと言われて酒を飲んで言いまくった結果、無礼講が本当にあるんだと思って人生が終わりましたとさ。アルコールはさまざまなモラルを揺るくする。お酒を使って人を攻撃することはとても危険なことだ。酒の場でみんなが思ってることを代表して代弁してるんです。僕が言ってることはそれを言ってほしい人がいて、言われた人が納得することなんです。あくまでも一パターンをお見せしただけです。残る一人は北沢部長。はい、すいませんなんて誰でも言うんだよ。はい。いや、やってくれる。ムカつき二大上司のボス北沢を成敗するって話だよ。まあ無礼講になればね。北沢さんがキックバック受け取ってるって噂も知ってる。1回1000万超える額って聞いてマジで引いたわ。1000万？普通に犯罪レベルだよ。つうかそれ本当でも誰も怖すぎて言えねえよな。 키타자와는 특히 안 좋은 소문마저 있는 상사였습니다. 無礼講で結構。 오늘도 어김없이 시작되는 술자리 야자 타임. 드디어 쿠치야마가 나설 차례입니다. 北沢部長、北沢、お前は感情的になりすぎ、苛立ちを部下に押し付けすぎ。可愛い子にだけ態度が違う。他の部下たちがかわいそう。お前はただの傲慢なカス。美人だけ壊する困ったやつ。北沢、あんた特にひどい。いっつも聞いてないばっかりだ。がっかりだ。威厳が足んねえな。聞こえてるよ。俺が感情的だ。イライラしてる。ストーブの予感。そうだよ。ごもっともだ。でもな、上には上の都合がある。事情がある。だけどな、10年後に気づくんだよ。そんなこといちいちビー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 言ってるやつはな、出世しねえ。てか上に行けねえ。はい、世の中は不都合だらけ。クソみたいな不都合を飲み続けて筋肉にしたやつだけが上に行く。あのさ、会社ってそんなもんだから。どんだけほざいたって結局本質は変わらねえよ。スター・ウォーズで一番人気があるのは誰だ？ダース・ベイダーだよ。悪だってな、見方を変えればな、ヒーローなんだよ。 키타자와의 빈틈없는 대꾸에 숙연해지는 분위기. 俺は知ってるぞ、北沢。キックバックもらってるらしいな。その額なんと1000万。ダース・ベイダーがそんなダサいまですっか。いや知れ、お前はダース・ベイダーじゃねえ。 그런데 키타자와에게는 말 못할 사정이 있었는데요. 白山堂のキックバックうまく処理しただろうね。この会社から1000万円が君のところに入る。それを私のところにバックしてくれ。これは犯罪です。みんなやってきたんだよ、みんな。君だって会社の金だけじゃやっていけないだろう。八代さんの奥さんまた私に自慢げに話してきてさ、来週から新しいエステ通うことにしたから3ヶ月で120万円。そんなにするんだ。八代さんの奥さんもっといいやつやってんのよ。よくないわよ。私に恥かかせないでよ。キックバックの件、若いやつらにバレてます。いいか、これは君がやったキックバックだからな。そんな。お前に選択肢はないぞ。私は何のために生きてるんですか。知らねえよ。すごいすごかった。そう。どうしました？口山さん。本当だ。またシステムがどうのこうのじゃないの？
그 역시 회사의 더 높은 직급에게 압박을 받고 억지로 불법적인 일을 행하고 있던 것. 결국 절망 속에 빠진 키타자와는 스스로 목숨을 끊었습니다. 술자리에서 선을 세게 넘은 후치야마 때문이었지요. 君はお酒の力を借りて正義のヒーローになったつもりだった。何者かになりたいと思っていた君が酒の力でなれましたね。人殺しに。お酒大嫌いになれましたね。오버크리에이션 마케팅팀 40세 이로카와 렌. 기업 브랜딩을 담당하는 전략 기획가인 그는 업계의 슈퍼 크리에이터입니다. 私もいつかマーケティングに行ってクリエイティブをやるのが目標なんですが。そう言ってもらえてよかった。ロングアイランドアイスティー、このお店のおすすめ。美味しい。私お酒好きなんですけどあんま強くなくて。さっきの話だけど、アスカクリエイティブに向いてると。本当ですか？人の話をよく聞ける人は向いてる。それにね、ハートも可愛いしね。え？すごいクリエイティブな発想を持ってるんだから、俺の部署向いてるよ。本当ですか？これ日本酒のスパークリング。美味しい。でしょ？はい。こっからは未来のスーパークリエイター浜野飛鳥のクリエイティブな頭の中を覗いてみたい。 당연하지만 이로카와의 이 수작은 개수작입니다. 好きになっちゃったよ。一緒にいたい。え、広報部の浜野さんと寝ちゃったんですか？エロかったわ。俺付き合うとかそういうのあんま興味ないんだよね。クリエイティブじゃねえじゃん。 팀 내에서 부장보다 더 영향력이 큰 이로카와는 어느 날 인사팀의 특별 강의에 초대받습니다. 色川さんですよね。はじめまして。お酒は人生を壊すスイッチになり得るんです。今日はお酒を使って女性を口説く危険性について。 오늘 강의 영상에서는 술로 이성을 유혹해 사리사욕을 채우다가 나락을 가는 고양이가 출연합니다. 言葉で言いにくいなら君の体に聞こうかな。あいつ帰ったのか。お前昨日俺の女酔っ払わせて無理やり抱いたらしいね。 당연히 이로카와는 영상을 보고 뜨끔합니다. 通称レディーキラーと呼ばれるお酒があります。飲みやすく度数が高い。ご存知ですよね。知らないです。ロングアイランドアイスティー。これは口当たりはいいですが度数は25度もある。そして日本酒のスパークリング。飲みやすいが日本酒です。酔ってしまいます。腹立つわ。俺をさ、酒の力を借りて女の子と口説いてるみたいに思ってんだよ。女性を口説くのは非常にクリエイティブなものだからな。 그는 회사 후배들 앞에서 자신만의 특별한 여자 다루기 강의를 설파합니다. 마치 자기의 인기 비결을 알려주는 것처럼 말이지요. 먼저 말하기 속도 맞추기. 自分も同じスピードで話す。私自分に自信持てなくて。君はもっと自分を。 두 번째는 미러링. 똑같이 행동하기. なんであの時あんな男と付き合ったのかなって。なるほどね。きっとあったんだよ。 세 번째는 예스. 질문만 하기. 早く世界が平和になるといいよね。本当にそうですよね。 기타 등등 이로카와는 나름 자신만의 방법들을 알려줍니다. 人事部の雨川美穂さんも言ったんですか？あの人ハードル高そう。あいつ興味湧かないんだよな。俺のクリエイティブを刺激しだすぞ。ですよね。 사실 이미 미호에게 수작을 걸어봤지만 早く世界が平和になるといいよね。そうも簡単にはいかないですよね。お前のこと好きなんだ。やめてください。やめて。会社に言いますよ。雨川を試したの。またな。いらないです。 가차없이 차이고 도망갔었던 이로카와. 雨川、お前が希望してたマーケティング部への移動の話なんだけど。え？今向こうもいっぱいなんだって。
그는 보복성으로 미호의 인사 이동마저 거절합니다. 今日は皆さんよく勇気を持ってここに来てくれました。やっぱり許せないです、色川さんのこと。 이로카와에게 당한 여자들이 모였습니다. 玉木さんは私たちに協力をしてくれるそうです。ただ人によってはショックが強いかもしれない。その場合すぐに止めますので。イエスセントで俺の言葉にノーはない。タクシーに乗って俺の家来ないと言えばお酒の力を借りる。もう結構です。自分がモテると思って口説き落としたつもりでいる社内の女性たちは酒の力を使って支配できていただけなのだとあいつは気づいてない。神様が罰さないなら自分たちの手でやりましょう。 그리고 복수를 계획하는데요. 前はいろいろと失礼しました。自分の立場も分かっていなくて。私やっぱりまだマーケティングのクリエイティブに行きたくて、よかったら相談乗ってもらえませんか？君もいろいろ分かったみたいだし。お願いします。 이로카와는 미호가 다시 술을 마시자는 권유를 좋다고 받아들입니다. 私のお酒は薄めに、あの人のお酒は濃いめに、かなり。色川さんに頼まれる時はやってたんだから、それくらいできるでしょ。 그리고 시작되는 술자리. お酒美味しいです。色川さんと飲むと特に。俺もアメリカと飲むと特に。俺はめちゃくちゃキスがうまい。女性はそれでとろける。成功確率を上げるのにお酒の力を借りる。色川さん、もっと飲んでくださいよ。 결국 이로카와는 취하고 맙니다. 오하요ございます。みんなどうしたの？あなたがあなたに口説かれて惚れたと思ってる人たちです。あなたに口説かれたみんなが本当にあなたに惚れて抱かれたと思ってる。酒を飲ませ意識を緩ませ、そして働く女性の一番痛いところを揺さぶる。あなたは一回やって気持ちよかったで終わってるかもしれません。だけど私たちはあの日のことを背負ってどれだけ苦しんでるかあなたは分かってない。すいませんでした。嘘でしょ。待って待って。ごめんなさい。すいませんでした。私たちがやったことを会社や警察に言っていただいても構いません。言われから。代わりに私たちは全力で戦います。これは私たちが切ったんじゃない。己がそうさせたんですよね。そうですよね。 결국 그는 여자들에게 소중한 곳을 잘리게 됩니다. どうしたんですか？見りゃわかんだろ。自分でやったんだよ。雨川さんたちに切られたとは言えないんですね。あなたはモテていたんじゃない。モテたと思っていた。あなたはモテたんじゃない。酒と権力を使って抱いていただけ。大切なものを失った。ええ、まさに。でもまあこれでやっとお酒が大嫌いになれましたね。酒野さん、なんであなたはこんなことをしてるんですか？なんであなたがこんなことをするようになったのか。だって一時期ベンチャー界では飛ぶ鳥を落とす勢いだったでしょ。 사케노는 질문하는 남자에게 한 남자의 이야기를 들려줍니다. 그건 바로 자신의 이야기. ここが俺たちアスドリの新しい城になる。酒野さんは絶対成功します。だから俺大学辞めてついていくんすから。今は俺だけだけど絶対100人200人になりますから。よし、絶対やってやる。 단 2명이서 시작한 벤처기업. やっぱり俺店の前行って客引きしてきますよ。うちはそんな店じゃない。待つんだ。いらっしゃいませ。酒野。竹山、開店おめでとう。もしかして俺がこの店の第1号。おめでとう。酒野も今日からだろ。
ああ、新しい扉を開けた若者に乾杯しよう。もちろんだよ。どうぞ。 두 사람은 절친입니다. もう酒野さんから竹山さんの話何回聞いたか。俺も竹山も家がかなり貧乏で、父親がいなかったんだ。間違った方向に行きかけた時に酒野が助けてくれたんだ。大勢の不良とつるんでるところに酒野が一人で乗り込んできたんだ。お前の夢が絶たれたのは俺だって悲しい。だからこれ以上悲しませんなってな。野球できなくなって悲しいのは俺だけじゃなかったんだよな。二人は親友だったんですね。親友を超えた戦友。まあ言葉じゃ言い表せない関係だわ。 중학교 때부터 이어진 인연. 두 사람은 서로 각자의 길을 응원해 줍니다. 頑張ってるな、竹山。これ見てくれよ。竹山のバーが出てるんだよ。 상장사를 목표로 하고 있는 사케노의 회사도 잘 나가고 있었습니다. 사케노 옆에는 회사를 처음부터 같이 시작한 무라카미라는 남자가 항상 있었는데요. 今日はそこじゃなく行きたいところがあるんです。こんなラウンジとか超高いんじゃない？俺こういうとこ苦手だわ。酒野さんはあんな社長なんかよりもっとでかくなるんですよ。シャンパンあっちの席と同じやつで僕らや社員に夢を与えてください。 그는 유독 사케노에게 비싼 술을 자주 권하곤 하였습니다. 사케노의 회사는 날로 승승장구하고 있었고 회사의 실적을 축하하는 자리도 자연스럽게 많아졌습니다. 2차로 도착한 곳은 친구 타케야마가 운영하는 바였습니다. いっぱいなんだ。帰ってくれ。何言ってんだよ。この店で一番高いお酒ボトルで入れるからさ。一番高いお酒とかうちにはないんです。そういうのはないんだよ、酒野。分かったよ。帰るよ。人が変わることは悪いとは思わない。だけどかっこ悪く変わってると寂しい。お前に心配されるような状況じゃねえから。酒野さんが来る店じゃないです。帰りましょう。 다음 주는 사케노의 생일. 人が変わることは悪いとは思わない。だけどかっこ悪く変わってると寂しい。 그는 자신의 생일 파티를 친구가 운영하고 있는 바에서 하자고 합니다. 그리고 벌어지는 술판. 竹山、お祝いしてくれよ。おめでとう。今日シャンパン20本申し込めたけど1本10万でつけていたから。お代はいらないです。親友の誕生日だから。払うよ。いらない。払うって言ってんだろ。いらねえよ。親友とか言いながら本当は酒野さんのこと嫉妬してるんでしょ。俺はこの仕事が好きでやってる。本当は今日だって売り上げ欲しいんでしょ。無理しない方がいいって。中学生の時酒野は不良と間違った方向に行きそうだった俺を迎えに来た。酒野が来てくれたから今の俺がいる。だから今度は俺の番だと思った。そこはお前が本当に立ちたかった場所なのか。親友ならよ、今の俺を受け止めてくれよ。親友なんだろ。お前がどうなっても俺は親友だ。だったらこれ飲んでくれよ。竹山さんはこんな酒飲んじゃダメだ。竹山さんの代わりに俺が飲みます。こんな酒ってどういうことだよ。俺が飲みます。その代わりこれ全部飲めよ。飲んでやるよ。鶴野、言いたいことは飲んでから言え、飲んでから言え、飲んでから言え、マジ黙れ。飲み干したランジ行くぞ。鶴野。おい、鶴野。おい、大丈夫か。最初からこっちでお祝いしてればよかったんですよ。ほんとそうだよな。竹山、あいつは
鶴野が死んじまった。急性アルコール中毒で。鶴野が死んじまったよ。俺たちが一気させたから。これは逮捕される可能性もある。お前が捕まるのはダメだ。お前には100人以上の社員がいる。竹山、あいつは俺の代わりに飲んだんだ。だけど俺のせいだ. 언제인가부터 술은 사케노를 변하게 만들었습니다. 안 좋게 변해가는 친구를 타케야마는 구해주고 싶었습니다. 타케야마는 사케노 대신 죄를 뒤집어 쓰기로 합니다. やっぱりダメだ。俺は帰ったらダメだ。ダメです。戻ったらダメです。 그리고 이를 부추기는 무라카미. 不幸になる人の数は少ない方がいい。酒野さんが頑張ればあの人の人生はいくらでもやり直しさせてあげられます。ごめんな竹山。これでいいんです。これがみんなが最低限の傷で済む形です。竹山さんは服役したんですか？保護責任者遺棄致死罪で2年服役しました。あれ？酒野社長も飲もうよ。僕お酒やめたんですよ。 술을 좋아하던 사케노는 절친이 자기 대신 감옥에 갇힌 뒤 술을 끊기로 마음 먹습니다. お酒完全にやめましたね。ああ、竹山に世話しとったからな。やっぱりあいつの面会行きたいんだけど。自分の立場を考えてください。代わりに僕が行ってきます。本当か？酒野は元気か？伝えたいことは何もなさそうでした。 면회를 간 무라카미는 사케노와 타케야마 사이를 본격적으로 이간질하기 시작합니다. 一つお願いがあります。出所しても酒野さんには会わないであげてください。酒野さんが一番大切にしなきゃいけないのはあなたじゃない。お願いします。連絡も取らないし会うこともしない。俺は元気だったって伝えておいてくれ。村上君もありがとうな。竹山さん、来月出所が決まったそうです。竹山さん随分変わってしまいました。酒野さんに対する恨みみたいなものが膨らんでしまってる感じでした。絶対に連絡を取ったり会ったりしたら危険です。でもだとしたらちゃんと会って話した方が。ダメです。立場を考えてください。 무라카미의 계속되는 이간질, 심지어 사케노가 끊었던 술도 마시게 합니다. みんな、酒野社長が乾杯するぞ。乾杯。どうですか？うまい。 그리고 예상대로 과도한 음주는 사케노를 갉아먹기 시작합니다. 社長資料完成しました。 슬슬 무라카미의 목적이 드러나는데요. 最後まで飲めよこれ。会議室でお待ちいただいてますが。待ってて待ってくれ。俺が出るから大丈夫だ。美味しいよ。大変申し訳ございませんが、本日はお引き取り願えませんか。誰に言ってんだよほら。おいふざけんな。ふざけんな。ふざけんな。本当にまずいですって。子供ちっちゃいやつだっていいのに残業ばっかりして。昨日もラウンジで暴れてたって噂聞きました。みんなを不安にさせて申し訳ない。みんな言ってます。村上さんが社長やった方がいいんじゃないかって。あの人を何とかさせるから俺を信じてくれ。 술독에 빠져 사느라 옳고 그른 게 구분이 안 가는 사케노는 あいつがなんで相当酒野さんのことを恨んでて、酒野さんの人生も全部ぶっ壊してやるって。もう酒野さんが知ってる竹山さんじゃない。恨みに支配された悪魔です。どうしたらいいんだよ。手は一つ。 무라카미의 말대로 질이 안 좋은 폭력단에게 살해 의뢰를 맡깁니다. 그의 절친 타케야마를 말이지요. やめてほしいんだ。やめるって何を？あいつを消すのやめてほしいんだ。ダメ。
キャンセルはできない。お願いします。だったらもう2億今用意できるよね。無理だ今。ダメだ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 。言うぞ、お前らがしたこと言うぞ。え？だったらお前がしたこと言う。竹山健人殺してくれ。お前がしたこと言えじゃ。暴力は犯罪だぞ。お願いだ、やめてくれ。暴力はやめろ。 폭력단의 자해 공갈에 당하는 사케노는 결국 체포당하게 됩니다. すまない。謝ったって1円にもなりません。なんでこんな風になっちまったかな。間違ってたんだよ。申し訳ない。あんたにできることが一つだけある。社長を降りろ。株も全て放棄しろ。俺が社長になる。あんたの選択肢はそれしかない。お願いします。酒って怖いな。お前だせ。 모든 것을 잃은 뒤 출소한 그는 절친을 찾아갑니다. 久々だな。酒な。お前が会社辞めたって聞いてさ。本当はお前に電話したり会ったりしちゃいけないって約束を村上としたんだ。え？会社のためには絶対そっちの方がいいって俺も思った。俺のために刑務所に行ったのに。お前のことを恨んだことなんて一度もない。ごめん。俺は言わなくていい。お前が中学の時俺の手を取って引っ張ってくれたあの時の感謝の方がめちゃくちゃでかい。竹山、体悪いのか？ガンだ。気づいた時には手術も治療のしようもなかった。まだやれることはあるかもしれないだろう。俺のゴールはここだ。いろんなものを失ったのか。お前がいなくなったらワクワクすんじゃん。あとは見つけるだけだろ。諦めるな。前を見て歩けば絶対に何か見つかる。天国にいる俺をワクワクさせろ。 타케야마는 암으로 세상을 떠났습니다. 지금 와서 후회해봤자 달라지는 건 없습니다. 사케노는 이 일을 계기로 술을 극혐하게 되었습니다. 이때 그를 찾아온 한 사람. 君が酒野君? 그는 타케야마의 친아버지였습니다. 父親って言ってもあいつが5歳の時に別れたんだけどね。君が健太の病院に行ってくれた次の日、俺も行ったんだよ。あいつと会ったのは別れて以来。君のこと聞いたよ。いろいろと。 현재 오버크리에이션 기업의 사장입니다. 이렇게 오버크리에이션 기업의 사장과 사케노의 인연이 시작되었고 해당 회사의 술버릇이 안 좋은 사람들을 대상으로 특강을 시작했던 것. 残念ながら人は自分の身に起きるまで他人事。私もそうでしたから。あなたの仕事はそこからですよね。酒で全てを失った人の人生に寄り添い次の種を見つけるアシストをする。 정확히 말하면 술로 인생을 망친 사람들에게 다가가 그들이 재기할 수 있도록 도와주는 것. たくさんのものを失った後の絶望。絶望した後も歩き続けて何かを見つけなければならない。失ったからこそ見つけることもできる。ここからが私の本当のお仕事です。これからのあなたの人生で何かを見つけるお手伝い、私にさせてもらえませんか？ 酒で全てを失った人の人生に寄り添い次の種を見つけるアシストをする。よくご存知ですね。あなたは何者なんですか？もしかしてあなたのお父様はオーバークリエーション社長皆川太一なんじゃないですか？ 사케노의 정체를 알고 사연을 묻는 이 남자는 사장의 또 다른 친아들이었습니다. 타케야마, 간파이.
끊었던 술을 한 잔 들이키자마자 여자들에게 소중한 곳이 잘렸던 이로카와가 그를 찌릅니다. 참으로 씁쓸한 엔딩. 요즘 한국에서 술 소비가 급감하고 있다는 뉴스를 보았는데요. 과도한 음주는 당연히 건강에 안 좋습니다. 모두들 건전한 음주 문화 즐기시길 바랍니다. Wanna get away on a path we wove from starlight thread. We swam right through the Milky Way. We're dead.